七夕様、超シンプル簡単バージョン、ガズレレ流ですよ。やってみました。いかがだったでしょうか。コード出てくるコード3つ。まずね、今日はね、ちょっとね、変則で、こっちなんですね、コード進行。C、C、C ですよ。C、F、C、G、C、ここだけワンブロックに2個ずつ。ワンブロック何があっても4回弾くわけですから、ワンブロックにコード2個書いてあったら G7、G7、CC というふうになります。これは上の段が1番、下の段が2番の歌詞ですね。ここは一緒で1枚、はい、なってます。これは簡単版です。はい。一応メモってください。これはシンプルなんでね、皆さん。テロップと一緒に演奏して、なんとなく覚えちゃってください。コード3つだけです。はい、これは、すぐ書き出せるでしょう。はい。したら、出てくるコードの解説なんですけど、今やったバージョンは、これは出てこない。C と F と G7。この3つのコードは、恐るべきことにウクレレ始めたその当日の30分後に覚えるコードですからね。C と F と G7。先ほどの初心者レッスンはここというところでも一番最初に覚えるコードです。今日はこのコードの解説は、しませんけど、一応やっとこうか、たまにはね。はい。C っていうのはここです。こっちから1弦、2弦、3弦。地面に近い方から1弦なんです。1弦の3つ目を押さえます。こうです。薬指がいいです。こういう担当性がいいから、こうね。C。次、F は、こことここです。こことここ。ここを指を立ててください。寝ちゃってると音がうまく出ませんからね。こういう音になっちゃう。これ腹が当たっちゃうんで。指立てて。F。次、G7 は、こことこことここのこう正三角形というイメージです。F から行くと、この人差し指を中心にこっちにくるっと回転させる感じ。こういう。はい。こういうこともさっきの初心者レッスンのところに行くと書いてある、私の動画で解説しますけど、この C と F と G7、この3つで今のバージョンができちゃいました。素晴らしいです。はい。じゃあ、こっからかっこいいバージョンの解説。これはね、かっこいいバージョン1個コード足されます。Dm という曲が。曲じゃねえ。コードが。これが出てきます。これを使ってちょっとコードの流れがちょっと変わりますけど、やってみましょう。で、弾き方はですね、さっきもここに書いてあるんですけど、最初今やったやつは4つ弾き。今からやるのはアルペジオ。アルペジオっていうのはまたかっこいいんですよ。こうです。これはね、しっとりとこうアルペジオを優しく弾きたい。アルペジオのやり方。はい、ここにリンク貼っておきます。ここはですね、ウクレレでできるリズムのいろいろという私のホームページの1ページなんですけど、そこでですね、アルペジオのやり方。マスターしてください。これができるようになるとなかなか楽しいですよ。それではですね、七夕様。ちょっとかっこいいバージョン。それでも簡単ですけどね。原曲よりはすごく、簡単になってますんで。やってみましょう。かっこいいバージョンやってみる。ワン、ツー、スリー。ささのはささ。ソフトなこうラブリーな感じになったと思うんですけど、いかがだったでしょうかね。なんで、ちょっとアルペジオ難しいなって方は、こうかっこいいバージョンのコード進行で4つ弾きをやってみたりとか、いろいろこのご自身のね、この感覚で合わせてやってみてください。この曲は最初にも言ったんですけど、キッズもできるし、おじいちゃんおばあちゃん大先輩とも一緒にできる。しかもこの時期限定って、これ限定感がまたいいじゃないですか。今日ちょっと練習してあちこちで歌って、七夕祭り盛り上げますよ。お知らせです。2年ぶりにガズレレイベントを開催します。
これは嬉しいな、もう僕も待ち望んでいて、やっぱりオンラインでいろいろやるのもね楽しいんですけど、やっぱりリアルであって本当こう生のねこうパッションを、皆さんと共有したいなということで、はい、予定ですよ、はい、8月18日仙台、9月2日名古屋、9月の、9日東京吉祥寺、10月21日大阪、11月2日、横浜でございます。現在大好評、チケット受付中でございます。はい、このイベントの詳細はですね、ちょっと動画にも公開していたり、特別に作ってるページが1枚あるので、ちょっとここに貼っときます。概要欄にも貼っときますけどね、ぜひこのイベント皆さんちょっと参加していただいて、ガズさんにリアルに会いに来てください。楽しいこと間違いなしですからね、よろしくお願いします。この本、ガズの新しい本が、この紫色の本が、2022年の7月13日発売予定でございます。ただいま大絶賛でご予約を受付中、ご予約していただいている皆様ありがとうございます。まだの方ぜひご予約をねお願いできればと思います。そうするとすぐね発売と同時に皆様のお手元に届くということですし、ぜひよろしくお願いします。あと皆さんこれ入ってますか、ガズレシピというアプリがあるんですよ。ガズレレの、ガズレレではですねアプリもあるんですよ。楽譜が見れるようになってます。ぜひ皆さんまずスマホとかタブレットにこのアプリを入れるのは無料ですからね、入れてください。で無料で見れる動画もあるんですけど、この中でもう何ブロックもガズが取り上げてる曲の楽譜がそのスマホとかタブレットで見れるんですよ。自動スクロール機能とかメトロノーム機能とかもついてる、めちゃくちゃ便利なアプリがあるんですね。でこれはこの度新しい曲また40曲追加されてかなりの曲数になってます。ちなみにガズレシピで載せている楽譜っていうのはリットミュージックさんの簡単版だけじゃなくて、簡単版とかっこいいバージョンが両方載っている、またねオリジナルのデザインされた見やすい楽譜になってます。とにかくまずアプリをダウンロードしてもらって、もし気に入ったらその曲1曲からでもブロックでも買えるようになってます。そしてですね、なんとこのガズレシピの楽譜の本当の本のバージョンも今発売しております。こっちもめちゃくちゃ大好評でございます。 Amazon でご購入いただけるんで、ぜひともちょっと Amazon でガズレシピと検索してみてください。あとですね、期間限定で発売しているウクレレはもちろんのことですね、ここにいつも挟まっているガズ両親手作りの水引きだったり、キャップだったり、ストラップだったり、T シャツだったり、いろんなグッズとかもあります。まずこのガズレレ .com、このホームページを見てくださると、いろんなものがね、載ってますので、ぜひ見ていただきたいのと、あと、最近ガズがもう一個始めてる、ピアノのレッスン動画、どんな方でもあっという間にすぐに弾けちゃう、ガズピアノという YouTube チャンネルも、こちらも結構盛り上がってて、かなり面白いことになってます。これね、クレレ始めている方にめちゃくちゃおすすめです。鍵盤楽器が夢のように簡単に、まさに皆さんがウクレレで簡単に音楽をされたように、今度は鍵盤でもできるようになってます。こっちもぜひご注目ください。それでは皆さん、楽しく音楽やっていきましょう。ガズレレ、ガズピアノ、両方で、こっちから音楽を楽しんでいこう。皆さん、バイバイ、ごきげんよう。